八千吹きを撮りたいと思います。ここはね、八千吹きのあの群生地なんですよ。先週はまだちっちゃかったんですけど、今週になったらだいぶいい感じで出てますね。さあ撮りたいと思います。まあまあ一回食べる分ぐらい取れればそれで十分なんで、あまり綺麗すぎるので写真撮ります。八千吹きの花綺麗ですね、これね。じゃあ少しだけ撮ってね、こんなにたくさん欲張らないでね、少しだけ撮って見せてます。まあ珍しいからちょっと少しだけ撮ってね、しようかな。そんなにそんなにたくさんはね撮ってもしょうがないんで、欲張ってね、欲張って撮ってもねダメなんでね、最初のこの初物をちょっといただくというか感じですね。形してですね、葉っぱを食べるんですね。これからまたどんどん大きくなっていくって感じですね。まだまだこれからですね。結構あるんですよこれ。まだ花が咲いてませんけどね、こんなちっちゃいやつですかね。美味しいですね。たくさんはね、たくさんはね、いらないんで1回分ぐらいちょっと取らさせてもらって、よいしょ、こんなちっちゃいんですけどまだね、これから大きくなってくるのかな。よしと、一回ね、チラッと食べれればいいんですわ。よし、八千吹き、八千吹きね、これこういう川の流れ込み。私ね、あと本わさびが取れるとこ知ってるんですよ。本わさび今度あとね、もう少し経ったらゴールデンウィークにでもちょっと本わさびを取りに行きたいと思います。山わさびと本わさびってまた違いますからね。わあわあ、これからだな、大きくなるのね。これからどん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 、よいしょ、よいしょ、これから大きくなるやつ。あと1週間も経てばもう結構な大きさになりますよこれ。よしと、これまだちっちゃいな。ちっちゃいやつをね食べたらね、初物なんで。湧き水が豊富に湧いてますから、ね、